香港の皆さん、こんにちは、竹野内豊です、ゴジラ、シン・ゴジラ、楽しみに、している方も、本当に多いかと思います。すでに、100の、国と地域で、配給が決まっていると、聞いております。非常に、本作はメッセージ性が強い映画になっています。単なる怪獣映画ではないと思います。とにかく今言いたくても言えないんですけれども、先入観なく、楽しんでいただいて、でそして、この映画を見終わって、感想ですとか、意見をですね、皆さんがこう交わされることで、このゴジラ制作の、意味が、あるのではないかと私は思っております。8月25日公開、ぜひ、楽しみにしていてください。チャンゴジラはー新世紀福音戰士神級監督暗夜壽命自編自導史上最大哥斯拉壓境日本頻臨毀滅三百雄星總動員海陸空軍全面出擊力挽核爆危機勁奪日本開畫票房冠軍意義深遠口碑空前轟動8月25日真哥斯拉